クリスタルボディ横浜さんに来ております。やっぱり 4AC の話やりたいよね。うわー、心臓こんにちは、ヤンマントですっていう感じですね。今日も元気に動画を撮っていこうと思ってるんですけれども、本日はですね、クリスタルボディ横浜さんに来ております。そして、お隣にいるのが、その CDY の小田さんです。ご無沙汰してます。そうなの。ご無沙汰してます。86祭りぶりです。そうですね。86祭りも多分2年前とかですよね。そうですね。はい。そこからまあちょっといろいろあってしばらくご挨拶できなかったんですけど、今のところ僕のチャンネルでいろんな名エンジンシリーズっていうのをやってるんですけど、その中でやっぱり 4AC の話やりたいよねっていうところで、今回、小田さんにお願いをしてですね、なんとか今日が実現いたしました。いや、本当にありがとうございます。受けていただいて。どんな企画かっていうと、まあ、いろんな各メーカーにその名機と言われてるエンジンってあると思うんですよ。例えば日産だったら RB26 だったりとか、SR だったりとか。で、トヨタでもね、2J とかもある中で、やっぱこの 4AG ですよね。これは外せない一機だろうというところで、本日はですね、もう AE86 と言ったら、と言わんばかりのこのクリスタルボディ横浜さんに来ているわけでございます。まず、前提としてお伺いしたいんですけど、クリスタルボディ横浜さんはずっと AE86 をいじり続けてきているお店ということでお間違いないですよね。そうですね。小田さん自身もずっと愛車は86で。そうっすね。長いっすね、もうね。何年ぐらいその86という車を見てきてるんですか？最初に見た時からって考えたら何年だ ?33、4ぐらいじゃないですか。33、4年。33ぐらい経ってんかな。出た当時ぐらいに買ってた人が周りにいたからね。自分は買ってなかったけど。あ、そうなんですね。どのタイミングでその86っていう車に出会ったんです？ 86 出た頃は、SA 持ってたんですよ。あ、意外や意外、ロータリーですか？そうそうそう。はい。それがなんでだんだんと86に？お店を、自分でやりだしてからぐらいかな、にたまたま86を1台、もらったみたいなのがこれだったんですね。この車体もこれですか？そうそうそう。車体もこれ。これ最初の86っすよ。人生初の86で今も走り続けてるってことですか？そうなんです。はあ、すごっ。そうなんですね。ひょんな縁でもらって結構ね、こすってて、ガラス割れてて、その頃じゃこれお金かけんだったら捨てちゃった方がいいんじゃないのぐらいな車だったから。そうなんですね。それをコツコツ自分で直し始めたってことですか？直すのはそんな時間かからずね、ガラス交換と部品適当に変えて、側はそんな綺麗じゃなかったけど、そのまま乗ってましたね。でずっと乗り続けて今もこの形になってしまったし、ここにあるのはその子のエンジンですよね。そうです。おニューの 4AG がここに転がってるわけですよ。ちょっとね AE86 の話深掘りしたいんですけど、それはちょっと後半にとっておいて、もう一回ねちょっと 4AG のことについて聞いてみたいんですけど、33、4年前ぐらいにその初めてこの車体をゲットしてからずっと86っていう車と、あとはこのエンジンと向き合ってきてると思うんですけど、4AG って、初登場から考えると約40年前のエンジンじゃないですか。まだまだその選ばれて、しかも楽しいって思わせてくれてる、このエンジンの魅力ってどんなところにあるんですか？割と部品がいっぱいあるじゃないですか。まだ出てますもんね。そう。だから、そういう意味じゃ、いじりやすいっすよね。慣れ自体でね。そういうのが一つと、あまり他のエンジンで考えたことがないからな。一筋という。なんかでも、単純に速くするなら、なんか2リッターのエンジン乗っけちゃった方が速いんじゃないかとかさ、ってなるけどね。そうですよね。だって排気量だって1600しかないわけですし。もともとね、ノーマルのエンジンでも、そこそこ楽しめたっすからね。絶対的な馬力はなかったけど、あの頃にしちゃね、速かったんじゃないかな。時代的にはそのスペック的にも良かったけどっていう。あとは車両が軽いっていうのもあるのかなとか僕は思ってたりしたんですけどね。エンジンも軽いんじゃないかね。物理的に。そう。今でこそ本当に今おっしゃってたようにいろんなパーツが出てるわけじゃないですか。でも当時ってそこまでまだ社外パーツってそんなにないですよね。ハードパーツ。出た当時はね、あんまり自分でいじったりとかしてなかったから、あんま気にもしなかったんだけど、これ手に入れて 1、2年ぐらいノーマルだったかな。で
で最初にいじろうかなと思って、その頃だとね TRD でとか、カムとか出てたんで、そういうの買って、いじってたかな。その頃はキャブでね。あ、キャブで。もともとは普通にインジェクションの車ですよね。そう。これをあえてキャブ仕様にしてたってことなんですか？そう、結局この車を手に入れてやった頃って、書き換えられるコンピューターがあんまりなかったんですよ。だから燃料を合わせるのに、キャブの方が手っ取り早いだろう。なるほど、なるほど。4連スロットルっていうのもあったかな、その後あったとは思うけど、キャブの方が手っ取り早かったかな。なるほど。で、そのキャブ仕様にして乗ってて、そこからだんだんチューニングは加速していくんですか？いや、キャブ仕様で乗ってて、やっぱサーキット行き出してからかな、やっぱ横 G でね、ちょっとキャブはやっぱ右面が偏るんで、ソレックスだったからね、横 G で辛くて、いろいろやったけど、やっぱインジェクションの方がいいかなっつって、で、インジェクションにしちゃったのかな。その頃にはコンピューターその頃にはそう、いろんなコンピューターもあったから、そっちに切り替えていって、そうですね。で、インジェクションになり、定番で言うとやっぱ4スロとかのイメージがありますけど。もちろん4スロでね。SK が4スロ使ったのかな。見た目ソレックスにインジェクターついたみたいな。そういうのがあるんですね。あるんです。そうやって吸気側ね変えたりとかいろんなのもやっていくわけですけど、今ってすごくパーツの選択肢たくさんあるのかなって思うんですよ。それから考えると当時は結構そういう選択肢って狭くて、みんな同じ仕様になること多かったりとかしました？そんな狭いわけじゃないんじゃないかな。カムもほらいろいろ出てたんで、戸田もあったところだから、ただやっぱ TRT だろうっていう派だったんで。なるほど。部品つけるならそう。流派的にでつけんならハイリフトだよなって。いきなり304とかのハイリフト入れたかな。いろんないじり方があるじゃないですか、このエンジン。トレのレミンだったら92だったりとか20バルブだったりとかっていろいろあると思うんですけど、あれってそれぞれ何が違ってどういうメリットがあるんですか？大きな違いって言ったら92の後期になってからヘッドのねポートの形状が変わったとか、今じゃねそれがやっぱ主流になってて、それを結構みんな使っていじる人が多いですよね。で20バルブになってからはもうヘッドそのものが変わっちゃったんでね、それも進化して吸入の効率とかが上がって、速くはなって性能が向上していってってことですよね。92後期ヘッドってそのポートの形状が変わることによって各種効率が良くなっててスペック的にも上がっているということですか？そうですね。インテークポートが小さくして、流速を上げてね、空気入れられるようにって考えて作られてるっていうのかな。86の頃は86の頃でTVIS って、下の方は閉じて、8個あるポートを4個にしてとか。あれもあれでね、3000ぐらいのところのトルクがすごい出たとか、そういうのもあるんだけど、パワー全体で見ればやっぱり高回転いっちゃえば、スモールポートの方が空気が入ってたのかな。あとはカムをどういうカムを入れるかっていうのもよるけど、過激な304とかね、そういうののハイリフトとか入れちゃえばもう必然的にエンジンはもうこっからみたいに6000からとかってなっちゃうんで、そうすると TVIS とかもないじゃないですか。そうなっちゃうからね。そうするとやっぱ92ヘッドの方がポートの形状的には良くなるっていうのかな。なんかでもそんなみんなこぞって92後期ヘッド探してっていうかつけるってなるともう弾とかもあんまないんじゃないですか？ないよね。4AG って正直ヤフオクとかで見ててもエンジン単体だけでも車1台買えるんじゃないかぐらいの金額で出てるのとかも見たりするから、どうやってみんなやりくりしてるんだろうとかって思ってたりしたんですけどね。安い時にもっといっぱい買っときゃよかったなとかね思うぐらい高いのにね。今からストックをたくさん用意するのも大変ですもんね。でも買うしかないよね、なかったらね。ちなみにこのエンジンは92後期とか20バルブとかそういう話で言うと何になるんですか？ヘッドは92後期。ブロックは、これは111のブロック。前に買ってあったんだけど、使わないともったいないし。なるほど。あんまり選べる時代じゃなくなっちゃったんでね。昔はやっぱゴロゴロそこら中に転がってた。86ブロックなんか捨ててた頃もあったぐらいだからね。なんか
変わるもんだな、時代って。これなんか仕様的にはどんな感じになってるんですか？ストロークでいうと85ミリ。ちょっと初めてやるんだけど、5AG が83ミリなんだけど、その 5AG クランクの85ミリバージョンっていうのがなんかあって、そのクランクをね、買ったんですよ。へー。それで組んだんですよ。なるほど。ちょっとロングストロークになってるんですか？そうそう。だから 7A より 0.5 ミリ短いみたいな感じ。まあ 7A と変わんないぐらいかな。7A が 85.5 なんで。あ、そうなんですね。まあいろんな呼び方がね、そのチューニングによってあるわけですけど、こいつは何 AG になるんですか？一応 4AG でいいのかな？だからまあ 5AG が83なんで、まあ 6AG とでも言うのかね。おー、なるほど。ちなみにその、4AG、5AG、5.5AG、7AG とか、今 6AG なんて名前もありましたけど、これって一体何が起きてるんですか？どういう組み合わせのもと、その名前になってるんですか？いや、4AG っていうのはもともとの、そうですね。トヨタの、エンジンじゃないですか。で、77ミリストローク。ほんで、その後に、1ケースが 5AG っていう名前を、つけて出したクランクが、83ミリのストロークで、それがだからみんな 5AG って呼ぶようになったっていうね。で、だからその83ミリのストロークっていうのは他でもね、出てるけど、一応 5AG クランクっていう名前になって、その後に今度、7A っていうエンジンがね、トヨタで出てたじゃないですか。で、7A っていうのが 85.5 ミリのストロークで、だから、4AG、5AG、7AG。その 7A にツインカムヘッドの乗せたのが 7AG ってなんか呼び名になってるだけで、俗称っていうことですよね。そうです。それぞれ排気量が違うんですよね、ストロークが上がってくるってことは。そうだね。排気量はボアによっても変わるけど、4AG だと1600なわけじゃないですか。そう、1600。で 5AG だと1750。で 7A になってくると 7A が1800だったかな。確かにそのぐらいですね。ちなみにこの 6AG はどれぐらいになるんですか？でも限りなく7ぐらいですかね。そうね、排気量でいうと、ボアがね83なんで、83パイの 5AG で1800弱ぐらいなんですよ。でそれからプラス2ミリストロークが上がるんだけど、その2ミリの上がった分で稼げる排気量っていうのが 38cc ぐらいだったかな。そんなもんぐらいだと思うから。じゃあ1.8 ちょっととかってことですかね。1838。自分的には前の仕様から比べると、40cc ぐらいなのかな、プラス。原付1台ぐらい上乗せしたのかなみたいな。なるほど。でも結局ヘッドなんかはそんなに変わってないんで、そうするとこの空気の入るとこっていうのは変わってないわけですよ。だから単純に排気量が上がった分だけ全体に速くなるかっていうとちょっと違うところも出てくるかもしれないですね。あれでもなんか確か前取材させてもらった時ってこの車でなんか結構とんでもないパワー出てませんでしたっけ？200？ そうですね、250ぐらい。250馬力ぐらい。そこから考えると、今原付1台分っておっしゃってましたけど、それ以上、260ぐらいは狙えるんですかね。そうだね、260ぐらいは出るのかなとは思ってるけど、あとちょっとヘッド周りもちょっといろいろ変えたとこがあって、それが上乗せで上がってくれればいいなとは。なるほど。これシェイクダウン見に行きたいですね。大体こんなイメージで作ろうっていう寸法が書いてあるんですけど。なるほど。突然エンジンに変わったと思ってるかもしれないですけど、話の流れで見せてくれることになりました。これ組んだのっていつなんですか？1月中には組めてたはずだね。うわー、心臓部クランクシャフトでございます。きれー。ですとね、みんながいつも有料をチェックするやつがどこに刺さってるかよくわかりますね。でももうね、ウェイトとピストンの間がもう 0.5 ミリあるかないかぐらいの。ほんとギリギリなんですよね。ほんまや、つらっつらや。コンロットがね、ノーマルの長さなんで、でピストンを、ブロックのデッキに合わせて、めちゃめちゃギリギリ攻めてるんですね。なんか、相当精度高くないと。こっち見ると分かりやすいかな。
なんでね、この辺も均等ではなかったんで、はい。どっかちょっと削ったかな。こう合わせて。そうなんですね。狭そうだなってとこは削って、はい。それでバランス取りはしたんですけど。なるほど。こんなギリギリ攻めてるんですね、86のストロークアップって。ずっと見てられる系のやつだ。ああ、そうだね。夜やってると、なんかもう、時間がどんどん経ってくるよね。そうですね。ちょっと溶接して、結構、とうとう削ったというか、これ溶接アートがあるんですけど、これ全部溶接で。本当だ。この辺ですね、このインマニのとこの。そうですね。へえ。全部じゃあここも形状を変えてってことですか？なるべくこうバルブのこう開いてるここにまっすぐ空気いくように、ポートがあってもこのバルブがこう開くと、全部からは入んないじゃないですか、絶対。全方位からはってことですね。バルブのこう、ポートの反対側のバルブのこう開いてる口が一番、多分流れるから、そこに向かってこう障害物のあるものは全部削っていくみたいなイメージで削ったっていう。すげえ。溶接っていうのは肉盛りして形状変更してってことなんですか？そう、削ると穴開いちゃうんで、そこ。はいはい。どうせヘッドも加工してるんで、バルブガイド変えたりとか、シートリング打ち替えたりとか、なるんで、その溶接するとほら歪むんで、先に溶接しといて、それから加工を出したんですよ。なるほど。もうじゃあ先にそこで、強度というか、もろもろ確保しといた状態でってことですね。そうそうそう。加工してから溶接すると、歪んでその精度が狂っちゃうから、もう先にやっといて。先にやっといて、それで加工したっていう。その方が高精度で加工できるってことですもんね。そうなんです。すげえ、奥深い。なんかこっちの4バルブの方が、いじっていくと最終的には馬力出てるのかなって気はするかな。へえ、そうなんですね。20バルブは、そんなにこういじんなくてもカム入れたりとか、ピストン変えて圧縮上げたりとか、5AG にして、カム入れたぐらいでも、割と馬力出ちゃう。そんなにヘッドにお金かけずに出せるんだけど、これはヘッドにお金がかかるけど、ピークのパワー的には多分20バルブよりは出せる。そういう差も出てくるんですね。なんかさっき、ひっくり返して見せてもらった時に、クリアランスギリギリみたいなのがありましたけど、例えばじゃあそれ 7A のブロックでやってたらもうちょっと余裕もあって、耐久性にも良くてみたいなこともあり得るんですかね？そうだね。それはある。単純にこの音長くなるんで、このフレが少なくなるじゃないですか。フレとか角度が。なんで、そのフリクションとかはそっちの方が少ない。そっか、そうですね。でも、それが、全部が全部いいかっていうと、全部が全部っていうわけでもない。なんだろうね。ちょっとこう、トルク感的には、こっちぐらいの方が、高回転じゃなくてね、トルクの出だすあたりは、こっちの方がトルク感出たりとか、っていうのはあるかな。本当にこの YouTube の15分、20分ぐらいの動画じゃ掘り下げきれないぐらい、いろんな歴史とかノウハウがありますね。そうだよね。もう30年もなんかみんないじってんだもんね。そうですよね。30年以上ですか。ちょっとじゃあその辺のお話を再び聞いていいですか？改めて話が最初の方に戻ってくるんですけど、30何年もいじり続けられてるエンジンなわけじゃないですか。ちょっと加工をしてとか、こういう風なことをやって、どんどん研究し続けられるのって、なんかこう、突き詰めさせたくなる魅力みたいなのってやっぱりあるんですか？何回もこうやってるから、こうしてみようかなと。ちょっと何かの時に思いついたりとかね、っていうのでやることもあるし、ずっと研究し続けてきてるからこそ頭の片隅にずっと、そのエンジンのことがあって、次の研究対象がだんだん見つかってくるみたいな感じですかね。だからこう同じの組んでたら、同じなんだけど、なんかちょっと違うことやったりすると、その違いが、計測してればパワーでグラフで出たりとか、乗れば体感的に分かるとか、こうするとこうなるとかっていうのが長年やってるとこういろんなパターンが出てくる、見えてくるんでね、そうするとその中からじゃあこれはこうしたいとか、これはこっちにやってみようとか、そういったのがこう出てくるっていうのかな。だ長くやってないとちょっとやっぱ出てこない。じゃないかな。早くしたかったら、じゃあ他のエンジンを積むっていう選択肢だってあるわけじゃないですか。2リッターとか、3S 積んじゃえとか。でもやっぱりこのエンジンが面白いですか？
今更他のを積もうかなってもね、そういう風にならないっていうの、かなり足突っ込んじゃったから、抜け出せないところもあるんじゃないのかな。もう引き返せないっていう。あとはやっぱり皆さん NA で基本はやられるじゃないですか。中にはもちろんいますけど、下級キッズで。これはやっぱりNA でずっといじり続けてるっていうのはなんかこだわりとかあったりします？多分ね、いいなって思うとこはあるよね。やっぱ、馬力はね、やっぱ出るんで。でも馬力出てくると、ちょっと壊れるとこもいろいろ出てくる車なんで、ターボにするならターボにするで、ちょっと他の部分もね、見直さなきゃいけない部分も出てくるし、車の作り方がちょっと変わってきちゃうのかな。これをじゃあターボにしようかなっていうのは、今のところはまだ特にないかな。ターボの車をもう一台作るとかね、そういうのはありだと思うけど。逆説的な質問かもしれないんですけど、今から他のエンジンをいじろうって思いますか？思わないかな。まだほらやってないこともあるし、ね、やりたいこともあるから、他のをいじろうと思う気になれないというかね、余裕がないというか。なるほど。33年とかずっとこうやっていじってきて、まだやりたいことがやっぱりあるんですね。そんなにこうね、年中やってるわけでもないないじゃないですか、そのエンジンに関してもね、他のこともやったりするから、例えばなんかボディをこうしてみたいとか、ミッションはこうしてみたいとか、そういうのもあるから。でもあれなんですね、それだけ突き詰められるエンジンなんですね。まだまだやりたいことがいっぱい出てくるっていう。もちろん走ってらっしゃって車も作ってらっしゃるから当然トータルだとは思うんですけど、調べていく部分の余剰分がまだまだいっぱいあるんだなっていうのは思いました。30年続けるって僕物事大体 5,6 年で辞める人なんてそんなに突き詰めたことないやって思っちゃいました。あんまりこう入りすぎちゃうとね、なんか途中でこう糸切れたようにやめちゃったりとかなるのかな。だからそんな深く入ってないって言い方はおかしいけど、そんなに根詰めてやってはいないんじゃないのかな。あんまりほらやりすぎると嫌になっちゃうみたいなものはあるじゃないですか。そういう物事というか、ありますね。途中でもやめちゃおうみたいな。好きすぎて嫌いになっちゃうみたいな。じゃあ本当にいい距離を保ってずっといじり続けてきてるってことですかね。のかな。自分の思った風に作れたことは一度もない。続けてきてるこの A86 っていう車、この車の魅力ってどんなところですか？86もね、なんか面白そう。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。OK です。